こにですね、ここです。15分を超える動画をアップロードしますか、上限を引き上げるっていうのがあるので、この上限を引き上げるを押します。でそうするとですね、何が必要かっていうと、アカウントの確認がありますね。そのアカウントは、本当に本人様のですかっていうのがあります。で、この確認なんですけれども、注意点として、1年で確か2個か3個かしかですね、アカウントを確認ができないので、何個も何個も YouTube のチャンネルは、バカスカバカスカ作れないっていうことですね。それを国選択して、ここでですね、確認コードを受け取ったら、めでたくなります。そうするとですね、カスタムサムネイルを変更できますし、あとは、15分以上の動画も投稿できるようになるということになるので、しっかり長い動画作成していきたいという方はですね、必ずこの認証作業を行ってください。で、それがちゃんとなっているかどうかを見るには、この YouTube スタジオの一番下ですね、従来のクリエイターツールっていうところに移動していただくと、チャンネルっていう項目があります。これのステータスと機能というところを見るとですね、いろいろとこのような状態が確認できます。で、ここです。この制限を超える動画、ここが有効になっています。で、このカスタムサムネイル、こちらも有効になっています。なので、ここを、しっかりと確認をしてください。というところですね。はい。あとは、しっかりと収益化可能な状態だったら、ここで有効にすることを、お忘れなくお願いします。それでもう一つですね、先ほど、終了画面でご自身の、ね、ウェブサイト等がある場合は宣伝したいという方もいらっしゃると思いますので、その場合はここにですね、しっかりと URL、ご自身の URL を載せて、でここに追加っていうのを押してください。それで OK です。ここに、載ってるウェブサイトのみが、先ほどの場所で紹介できることになりますので、それは必ずやってください。はい、以上が、YouTube のアカウントを作り、投稿するまでですね、アップロードするまでです。すごく非常に簡単な作業でできてしまいますので、ぜひぜひですね、基本的な作業として、やってみていただけたらと思います。はい、それでは何か質問等ありましたらですね、コメントの方お願いします。また別の動画でですね、再生数をしっかり取るための戦略だったり、5万円を広告で稼いだりとか、編集で稼いだりとか、そういった戦略についてお伝えしていきたいと思います。それではありがとうございました。はい、こんにちは、佐原舞です。今回はこれから YouTube を始めたいというふうに思っている方に、実際に画面を共有しながら、動画をアップロードする方法をご紹介させていただきます。で動画をアップロードする際に、タイトルであったりとか、詳細文とか、あとサムネイルとか、さまざまな詳細があるので、そのあたりを詳しくお話しながら、ご説明させていただきます。それでは一緒に画面を見ていきましょう。はい、それではこちらの YouTube の画面を見ながら実際にこの YouTube 上に動画をアップロードする方法をご紹介させていただきます。まずこちらの YouTube 上に、ログインしていただくっていうことがまず大きになってくるんですけど、こちらの上の部分ですね、ビデオマークがあります。こちらをクリックしていただくと、動画をアップロード、そしてライブ配信を開始という文字が表示されます。そしてこちらの、動画アップロードを選択してください。はい、そうするとこのような動画をアップロードができる、その画面が表示されます。で次に皆さんがこれから YouTube 上にアップロードしたい動画を、このような形でドラッグアンドドロップで入れてあげます。もしくはこのファイルを選択っていうのを押していただくと、また選択フォルダから動画を選択することができます。でですね、そうするとこのような形で、タイトルであったりとか、説明、あとサムネイルとか、さまざまな詳細を、入力していくことができます。ただ今回はとりあえずこの動画っていうだけ、その設定して、あとですね、こちらの、公開設定を、今すぐ公開というのがあるんですけど、こちら、動画を投稿する際に、すぐに公開するのか、限定公開なのか、未公開なのかっていうのを選ぶことができます。公開
にすると、その世界中の全ての人に動画を届けることができるんですけど、この限定公開っていうのを押すと、この部分のリンクですね、動画リンクを知っている人だけは YouTube 上で動画を見ることができるっていう状態になります。でそして非公開というのは、自分とあとそのチャンネルで他にログインすることができている人がいるのであれば、その人たちが見れる状態になってきます。で今回はこの非公開の状態で、まず完了をします。でそうすると、今回すごく短い動画だったのですぐアップロードされたんですけど、少し長い動画の場合は、時間がかかります。で基本的に0%から、99%、そして 100% になれば、このような、詳細が表示されるようになります。で次にこの詳細を、クリックしていただきます。でそうすると、先ほど、表示されていた、タイトルであったりとか、説明文ですね、こうしたさまざまな設定することができます。で次に、皆さんにまずしていただきたい、ポイントですね。まず1つ目タイトル、そして説明欄、次にサムネイルの設定、そして、視聴者、子ども向けコンテンツなのかどうかとか年齢制限、そしてタグ付けで、あと、この公開設定というものであったりとか再生リスト、そして終了画面というものがあります。でこれらの設定があるので詳しく見ていただきます。でこちらのタイトルというのは、これからアップロードしたい動画の、内容に関する、タイトルを、つけてください。今回実際にこの動画はアップロードしてないんですけど、みたいな形で、この動画はどういう内容の動画なのかっていうのを、つけていきます。でこういったタイトルの部分なんですけど、このようなところですね、こういった、タイトルの部分が表示されるので、適切な動画の内容に対して適切な、内容をクリック、選択してください。で次にですね、これが実際に私の、YouTube チャンネルの詳細になっています。で次にですね、こちらの、説明欄っていうのが、この YouTube チャンネル上の、どれがいいですかね、こういった、これを設定していきます。このような形で、動画、タイトルがあって、その下に、このような詳細文っていうのを入力することができます。で次にこちらを、いつもこの、内容、決まった内容だけは、コピーして、貼り付けるという形ですね。でこの YouTube 上に、こういった、ハッシュタグを、3つ、ハッシュタグは3つ入れると、この、タイトルの上にこのような形で、タグ付けをすることができます。で実際にこのタグをクリックすると、Photoshop っていう関連の動画をすぐに見つけることができますので、こういった機能をぜひ使ってみてください。っていう感じですね。なので、これから初投稿する際というのは、なかなかその詳細は決まらないかもしれないんですけど、何か参考にしている、YouTuber さんの方がいれば、そういった詳細を参考にしながら、作っていくとすごくスムーズになると思います。でこの詳細文を、作る時のポイントなんですけど、この動画に対する、内容、補足文章であったりとか、あとこのような SNS のアカウント情報、そして、自己紹介の文章とか、あと、何か、紹介したい、そのサイトがあるのであれば、こうしたサイトを紹介するということもできます。あと、Amazon とかのアフィリリンクを買っている方とかもいるんですけど、うまく、この辺りは設定してみてください。で次にこのサムネイルのアップロード方法になるんですけど、こちらも同様にドラッグ&ドロップしてあげることによってサムネイルを入れることができます。でこの YouTube のサムネイルのサイズは、その1280ピクセル×高さ720ピクセルという形になっておりますので、その、詳細を守って、作ってみてください。そして今このサムネイルを、アップロードしたいけれどアップロードできないっていうのがあって、それというのは初期の段階で、このサムネイルを設定することができないので、実際にこの、アカウントが、まだ登録していないアカウントになってくるんですけど、こちらのアイコンをクリックしていきましょう。でそうするとこのような形で、詳細が表示されます。で次にこの設定をクリックしてください。で設定を、クリックしていただくとこのような画面になってくると思うんですけど、こちらのアカウントの部分をクリックしていただいて、そして、この下にある、チャンネル
いただきたいです。そして、この、カスタムサムネイルが今無効になっているんですけど、まずこちらの、制限時間を超える動画、15分を超える動画もアップロードできますっていうのを、有効にするとのクリックをしてください。はい、そうすると、アカウントの確認っていうので、このような画面が表示されます。次に、電話の自動、音声メッセージを受け取るとか、SNS で受け取るという形で、そのコードを受け取る必要があるんですけど、こちら、SNS でいいと思います。そして皆さんがその YouTube 上で登録しているアカウントの、電話番号ですね、そちらを、入力してください。で例えばこういった番号を入力した後に送信すると、この番号宛てに、この確認コードというのが送信します。この確認コードをステップ2の、画面で入力していただくと、この、制限時間を超える動画もアップロードすることができ、なおかつ、カスタムサムネイルを設定することができますので、その設定を行ってください。という形で、サムネイルまで設定することができました。で次にですね、今、新しくこの動画は子供向けですかっていう問いを問われるような形になっておりまして、皆さんがアップロードする、動画は、子供向けか子供向けじゃないのかっていうのを、選択していただいて、設定してください。そしてこのような年齢制限というのがあるんですけど、このような形で、どちらか選定してください。で次にこの、タグ付けっていう部分ですね、これが結構、その YouTube 上で、動画をアップロードする際に、重要になってくる部分でもあるんですけど、こちらというのは、このアップロードした動画が、どんな動画なのかっていうのを、その YouTube 上に、伝えてあげることがすごく大事になってきて、例えばなんですけど、この、Photoshop を使った YouTube サムネイルの、作成方法っていう、動画に対して、どのような、タイトルをつけているのかというと、こんな感じですね。サムネイル、YouTube サムネイルサイズ、Photoshop 使い方、サムネイル作成方法、サムネイルアプリ、YouTube サムネイルという形で、ある程度この、YouTube のサムネイルの画像を、作りたいっていうふうに思っている方が、見てくれる、見ていただきたい動画になっておりますので、検索しやすい、検索するであろう、そのタグっていうのを入れています。でちょっと補足を言うと、例えば、シークレットウィンドウっていうので YouTube を見ていきます。YouTube っていうのを入力すると、このような、サジェストキーワードっていうのが出てくるんですけど、YouTube サムネイル、ここまで入力すると YouTube サムネイル作り方、YouTube サムネイル貼り方、変え方っていう、詳細が出てきます。こういったその情報を、ヒントにこのような、そのタグ付けを入れるのもおすすめです。でこのタグ付けというのは基本的に10個から15個ぐらいがおすすめですね。あまり数入れすぎても良くないというか、全然タグ付けがなくても全然再生されるっていうのはあるんですけど、ユーザーが求めている、動画の内容に対して正しい、タグ付けを行うという意識で、このタグ付けを行ってみてください。ただいいタグ付けのものとか悪いっていうのはないので、こういったものもやっていく中で身についていくものになってきます。でこちらの内容とかを、今回 YouTube っていう風に入力します。でタグ付けをこのような形で、設定していくことができます。こんな感じですね。で次に、こちらの、公開設定を公開であったりとか限定公開、公開ですね。でこのスケジュールの設定っていう部分になってくるんですけど、例えば皆さんがこれから YouTube を配信するときに、毎日8時に投稿するとか、例えば火曜日の8時に投稿するとか、さまざまな時間を決めている場合というのは、このスケジュール設定ですね、動画アップロードした後にスケジュール設定をすることによって、自動で、動画を投稿してくれるので、ぜひこういった機能も使ってみてください。でですね、次にこの終了画面っていうところですね。
その前に再生リストですね。このような形で私自身が再生リストを作っています。さまざまな動画をアップロードしているので、カテゴリーに分けていることができているんですけど、初めの段階は、1本目しかなかったら再生リストをあまり作る必要ないと思うので、10本ぐらいある程度動画を作ることができれば、こうした再生リストというもので、カテゴリーを分けていくのもおすすめです。この再生リストを作るとどうなるのかというと、少しご紹介しますね。また、この再生リストの作り方はご紹介します。でこのような形で、副業講座、あとYouTube 講座っていうのを作っているんですけど、これは副業に関する内容、そして YouTube に関する内容という形で、分けているっていうような状態になっております。でですね、次にこちらの終了画面っていうのをクリックしていきます。で皆さんも、動画を見られたことがある場合というのは、動画の最後あたりに、チャンネル登録であったりとか、何か、次の動画っていう案内があると思うんですよね。このような形でテンプレートで作っていくことができます。こんな感じですね。例えばこういったものを選択すると、実際にこの映像上に、この、詳細ですね。